ここの食べ物はお菓子ばかりなのね。ええ、お菓子の島だもの。お菓子、馴染みのない響き。いろいろあるわね。ほら、これなんかドライフルーツが詰まってて。持って帰りたいわ。できるだけたくさんね。こういうのはなかなかお目にかかれないから。どうぞ。美味しいものを食べると気持ちが高揚していい曲が弾ける気がしてくるわ。音と音がつながるように美味しいお菓子は心の中で一筋のメロディーを奏でるわね。好きよ。嫌いな女の子なんていないんじゃないかしら。テレーゼの食べている姿を見ているとすごく温かい気持ちになる。それはお菓子を愛する者にとってこれ以上にないぐらい嬉しいことだな。そうね、プレミオ。私まで楽しくなってきちゃうわ。だけどそうもいかないみたいですよ。もうお菓子に釣られたのかしら。しょうがないわね。このままにしておくわけにもいかないし、少しおとなしくしてもらいましょう。私もやるよ。目標補足、殲滅する。ありがとう、愛。殲滅。殲滅？ダメよ。殲滅ダメよ。冗談なのにテレーゼは慌てすぎだよ。冗談？